沈んだ砂は静寂に帰し、それでも新たな命が生まれる。生と死は輪転し、報いだけは収まることを知らない。善悪の均衡が破られし時、審判は期日通りに訪れる。誰も逃れられはしない。罪を審判し、規則を維持せよ。この道がどんなに困難だろうと、俺は最後まで歩き抜く。この身で万象を粛清する。いつの日か世が澄み渡り、罪業がなくなるまで。